ベテランが乗ったザクやドムが支援しつつ、バクト兵が乗ったアムロガンダム級のギャンが白兵戦でジムを切り捨てるって構図が、これマジでイケてたかもしれないわ。おお。この動画は濃いめのガンダムオタクゆずきゆかりとライトユーザーのズンダモンがガンダムを解説していく動画なのだ。なるべくガンダムに興味がない人でも興味を持ってくれるような、そんな動画を目指しているわ。ぜひガンダムを好きになってほしいのだ。さて今回は MS-15 ギャンの解説よ。ゲルググに負けたモビルスーツなのだ。いや最近私ギャンの方が良かったのではとか思い始めたのよね。ギャグなのだ。まあ前半解説後半考察でいくわね。のだ。MS-15 キャンはジオン公国が開発した次期主力量産モビルスーツなのだけど、まあいろいろあってその座にはゲルググがつくことになったわ。いろいろって何なのだ。まあ簡単に言うと宇宙での戦闘能力がザク2よりちょっと良い程度だとか、今ジオンはビームライフルは絶対に欲しいって状況なのにビームライフル使えなかったりとか、敗北者なのだ。というのも難しくてね、最初からギャンの対抗はゲルググに決まっていたとか、あら、ゲルググのスラスターはギャンの会社のが採用されているとか、あら、ギャンのフレームほぼゲルググなんて説もあったり、なんだかよくわからないのだ。そこら辺はもう考察するしかないわね。ただ前半は解説メインというわけで、カタログスペックはこんな感じ。出力が 1360kW に燃料装備込みの重量が 68.6トン、推力が 56200kg に装甲が超高スチール合金ね。ふむ。そして比較対象としてゲルググも、出力が 1440kW に重量が 73.3トン、推力が 61500kg に装甲が超高スチール合金ね。あれ、ギャンの勝てる要素がない気がするのだ。そうね。ちなみに燃料と装備全部込みの全備重量だとゲルググの方が重いけど、実は機体そのものはギャンの方が重いのよね。ギャンが 52.7 トンなのに対してゲルググはなんと 42.1 トンなのよ。となるとギャンはゲルググより出力が低くて重量も重くて推力も低くてビームライフルも使えない敗北者なのだ。そうなるわね。もはや次期主力量産を名乗ることすらおこがましい気がするのだ。果たして本当にそうかしらのだ。仮にギャンが本当に何もかも微妙なモビルスーツだったとしましょう。うん。ゲルググに全てが劣る超弱いモビルスーツだったとしましょう。うん。そうなるとアムロのガンダムと結構しっかりと戦えたマクベ大佐が超スーパーウルトラエースパイロットということになってしまうわ。むむむむ。ちなみにこの後ガンダムは補給なしで連戦してシャアの乗るゲルググを撃退してるのだけども、マクベ大佐はシャアをはるかに超えるパイロットなのかしら。むむむむむむ。つまるところギャンにはこういう数字には出ない部分にものすごい技術が使われているのよね。そうギャンには流体パルスアクセラレーターなるものが搭載されているわ。ちょっと何言ってるのかわかんないのだ。まあガンダム内でもめったに使われない用語だからね。ぶっちゃけ前半の流体パルス云々はそんなに気にしなくていいわ。注目すべきはアクセラレーターだけよ。ふむ。ただ投げっぱなしもどうかと思うので流体パルスも軽く説明しておくと、ジオンのモビルスーツは流体パルスモーターシステムってのが搭載されてるの。駆動系の部分ね。どういうものなのだ。いろいろ複雑な説明を省くと古い技術を研ぎ澄ました駆動系って感じかしら。ふむ。ちなみに連邦のモビルスーツはフィールドモーターって言って、ミノフスキー粒子とかアイフィールドとかの技術を使ってるから、感覚としては古い技術の超改良型を使ったジオンと出来たてほやほやの新技術の連邦ってくらいの感じで良いと思うわ。一番性能の良いガラケーと最初期型のスマホみたいな感じなのだ。ああそうかな。そうかも。違ってたらごめんなさいね。ふむ。でアクセラレーターは加速とかって意味を持つから、流体パルスアクセラレーターはつまりジオンの流体パルスをさらに加速させるものって感じかしらね。マグネットコーティングみたいな感じなのだ。使われた技術とかは違うけど、結果的にはジオンがジオンの技術で目指したそれかもしれないわね。おお。で、それが何なのだ。アムロのガンダムと同じよ。反応速度、瞬発力が跳ね上がるの。ふむ。相変わらずよね。スマットは目指したものは大体いつも大正解なのよね。だって機体の反応速度を向上させるってのは同時期に連邦も目指したわけだし、そしてその後はスタンダードになったわけだしね。さらには制御システムそのものに近接戦闘を補助するシステムが装備されていて、
これのおかげで初心者でもかなり高い次元で格闘戦ができるようになってたりと、とにかくビーム兵器を使える高性能機を目指したゲルググに対してスマット社キャンは別のものを見ていた気がするわね。別のもの？徹底した特化と初心者でも高い次元で運用するためのシステム。例えば近い将来にパイロットが不足して初心者が戦場に出なければならないとかかしら。こんなんでレルググよりも強いのだ。問題は誰が使うかよ。パイロットがどちらもシャアとかなら、まあゲルググの方が強いと思うわ。ふむ。でもパイロットがどちらも初心者だったら結果は真逆になるというのが私の思うところよ。これは序盤に説明したマクベさんが超スーパーウルトラエースパイロットなのかって話なのだけども、ちょっとかわいそうな話なんだけども、公式百科事典にねはっきりと書かれちゃってるのよ。ガンダムとの互角の戦いはマクベの技量ではなくキャンの補助システムのおかげって。しかも古い資料にはマクベは初心者みたいに取れる記述もあったみたいで。マクベ大佐かわいそうなのだ。そうね。ただこれってつまりガクト兵が乗ったとしても、少なくとも接近戦ではチューンアムロ級の戦い方ができるレベルってことよね。だとしたらこれすごくない？そんで連邦のモビルスーツジムの基本武装のビームスプレーガンは射程が短いけど連射が効くって性質上突っ込んでくるわけだし、マクベ的にはというか初心者にはキャンの方が上みたいなことはあながち間違ってないような気もするのよね。さらに言えばゲルググのビームライフルは命中率と射程重視で取り回しが悪いみたいだし、確かに総合的に見たらゲルググの圧勝だけども、対事務想定なら、そして劣勢に陥ってガクト兵まで動員する状況を考えたのだとしたら、ひょっとしてキャンの方が優秀だったんじゃないかしら。というかケンプファー解説で少し触れたけど、統合整備計画を推し進めたのはそのマクベって人なのよ。で確かに遅かったのは事実だけど、この人マジで先見の明あるというか、人の気持ちは全然わからない人みたいだけど、技術とかそういうものに関しては本物なのよね。ふむ。そんな人がわざわざゲルググじゃなくてギャンを選んで特注してカスタムして出撃したということは、自分のような未熟なパイロットにはゲルググよりもギャンって判断したんじゃないかしら。ふむ。そして武装はこんな感じ。ビームサーベルにシールド、そしてシールド内部に搭載された小型のミサイルと宇宙用の機雷ね。武装少なすぎない？あ、そこら辺は多分気にしないでいいわ。クフだってそうだったみたいに普通にジオン系のバズーカやらを使えるだろうしね。ふむ。その上で様々な資料にこのビームサーベルは連邦のものよりも高出力と書かれているから、ひょっとしたらジムあたりなら相手のビームサーベルごと両断できちゃうかもしれないわね。シールドの方はどうなのだ？これに関しても複数の資料でね、シールドよりも武器庫としての役割を重視したって書かれてるのよね。ほえ。なのでこれは攻撃から自分を守ってくれる盾というより、攻撃を1回か2回くらいだけ守ってくれたらラッキーくらいの持ち運び可能な武器庫と考えれば、っていうか後世のモビルスーツはかなり長い間そのタイプの盾というか数回受けてくれりゃそれで良い武器庫を基本装備してるわけだし、キャンは本当に画期的なモビルスーツだったんじゃないかしら。確かにそういうのだ。それでいてジムを超えるビームサーベルのパワー、初心者が乗ってもアムロガンダムと互角に戦える補助システム、これひょっとしてアバオア空戦限定の話かもしれないけど、ゲルググ、ドムをまともに扱えなかったガクト兵たちはキャンに乗ってればジムをバッサバッサとなぎ倒せてたんじゃないかしら。だってそもそもジムの基本武器は射程短いビームスプレーガンなわけだし、こっちの拠点を占領するのが目的なのだからどんどん近づいてくるわよね。ベテランが乗ったザクやドムが支援しつつ、ガクト兵が乗ったアムロガンダム級のギャンが白兵戦でジムを切り捨てるって構図が、これマジでイケてたかもしれないわ。あ、ごめん無理だわ。のだ。結局いつの世も現実の世界でも特化した超高性能機は弱点を突かれて負けるのよね。ジムには勝てるんじゃなかったのだ。だから連邦は強いのよ。どういうことなのだ？連邦の基本戦術のボールがジムを支援するからジムがボールを支援するに切り替えただけでギャンは勝てなくなるわ。あら？連邦だってやや特化型の機体同士なのに完全にチームを組めてるから強いのよね。ジオンがやろうとしたことを連邦は実現しちゃってるのよ。ふむ。その上でという考察なのだけども、ひょっとしてギャンってそもそもゲルググと同時運用するつもりだったんじゃないかしら。あは
というのもね、まず時系列で考えてみてほしいのだけども、ゲルググの試作機とかはアニメの本編開始周辺で一応完成しているのよね。これはゲルググの解説でも語っているので、もしよければ見てほしいわ。ふむ。で、その頃はまだジオンが優勢なのよ。膠着状態になってはいたけどね。となるとまだ物資に余裕があるだろうと考えてるジオンは、特化させたクフやドムの延長として命中と射程重視のビームライフルを装備した万能寄りだけども中距離遠距離で最も性能を発揮するゲルググと、そのゲルググを守る騎士としての役割がギャンだったのかなとか。ふむ。さらに言うとね、まずギャンの基本フレームってゲルググかその試作タイプのものを流用してるっぽいのよね。ということはつまり、そもそもスタートがゲルググよりも後ってことよね。ふむ。で、ゲルググのスラスターにはギャンの会社のものが使われていたりと、もうすでに技術的な交流はしっかりとあって、そのせいで一部の資料にはギャンはゲルググの当て馬とかデキレースとか言われることもあるのだけども、で、さっき言った通りゲルググの開発時期はまだジオンが優勢だったわけだから、地上でジオンがやったあれをやろうとしたんじゃないかしら。あれ？良くも悪くもゴングズゴックアンガイとかザクグフドムみたいに、次の主力はゲルググ一本じゃなくて同時に複数の運用を考えていたのかなと。で、現実でも車とかバイクでたまにあると思うのだけども、コンセプトデザインみたいのあるじゃない？ものすごい派手だったり近未来だったりするけど、ちゃんと商品化する際はいろいろとずんぐりむっくりするような感じに落ち着いたりというか、パーツをすでに市販されてるものから流用したりとか、ちゃんと実用的な感じに押し込んでくるというか。で、さっき説明したゲルググのフレーム流用だとか、さらにはゲルググの後からわざわざ作られたとかから考えるに、ゲルググの目指したもの、ある程度の性能を見越した上で現実的に実用化、量産化を目指してたんじゃないかなとは思うのよ。で、ジオンはいろんな特化タイプでチームを組ませたがる傾向あるから、本来の時期主力モビルスーツはゲルググだけのことじゃなくてギャンとゲルググのチームだったのかなとか思ったり、近づいてくるジムはギャンが切り捨て、中距離遠距離からのボールやキャノンタイプはゲルググが仕留めるみたいな、少なくとも接近戦においては明確にゲルググ超えとされてるわけだしね。その上でジオンはギャンのドム化を目指したんじゃないかなと考えたわ。ドム化？地上を縦横無尽に駆け巡る騎兵のごとく、ドムに対しての宇宙を縦横無尽に駆け巡るってやつよ。これに関しては書いてる資料少ないけども、一応ガンダムモビルスーツバイブルのギャン界に書いてあるわね。一説にはと前置いてからだけども、支援砲撃の中敵陣に突入して格闘戦に持ち込むという設計思想ってね。ふむ。あとは逆算ってやつかしら。逆算？そう、答えが先にあって答えから中身を導き出すってやつ。というのもほらあるじゃない、一応公式からイフを書いたギャンの改良タイプが。ああ、なんかその強化タイプ、高機動型ギャンとかギャンクリーガーとか、持ってる武器がビームランスっていうどでかい武器なのよね。で、そもそもランスってのは馬に乗った騎兵が突撃するときに使うものなわけで、ギャンの進化系がそれなら、じゃあひょっとしてギャン自体も本当はみたいな感じかしらね。ふむ。まあここら辺の真偽はともかくとしても、公式側の資料に一説にはと前置かれていたとはいえ、そういうものが世に出ちゃってるから、もうバンダイがいつ目をつけるかどうか、つまり時間の問題だと思うわ。数年後にシェッと公式化してそうなのだ。以上のことから、もろもろのギャンの解説、考察をまとめると、基本性能は確かにゲルググにボロ負けしている。けど、数値に出ない部分に、ものすごいシステムが搭載してあって、なおかつ、結果も完璧に近い形で出している。故に、あの最終決戦、アバオアクーにおいてのみという限定的な立ち位置だけども、ゲルググよりもギャンだった、というのが、私の思うところかしらね。特に、ボールに負けるとは言ったけども、ザクヤラには、ベテランさんが、まだ残ってたわけだし、新兵を最前線に立たせて突撃させるってのは、いつの世も末期は、やっちゃってるしね。ふむ。それならば、その新兵でも、アムロに近い格闘戦ができるギャンの方が、生存率も高かったのかなと思ったりはしたわ。勝てる勝てないとは、別問題だけどもね。ギャンはガクト兵が乗るなら最強。結果的に、というやつよね。本当にそこを目指していたのかは未知数だけども、ある意味矛盾をはらんだモビルスーツよね。新兵を矢面に立たせる、新兵を突撃させる。だけども、新兵の命を一番守ろうとしたモビルスーツでもあるかもしれないのが、このギャンなのよ。難しいのだ。そうね。特に、末期はいろんな人々の思惑とか、本音とか、そういうものが、期待にも前面に現れてくるわよね。
ゲルググのモビルスーツが強ければ勝てるであろう傲慢さとか、ギャンの盾にするけど守りたい矛盾とか。ふむ。さて、今回の動画はここまでよ。チャンネル登録と高評価もよろしくね。他にも小説家になろう等のネット小説サイトにいろいろ投稿してたりもするから応援してもらえると嬉しいわ。それではぜひまた見てね。またねなのだ。